はい、ヒロの F1 です。今日も F1 のホットな話題を取り上げていきたいと思います。ボッタス 130km のグラベルバイクのレースに出場の話題です。バルテリ・ボッタスは日曜日のアマチュアレースのスタート時には F1 で5つのライトが消える時よりも緊張していたと認めた。オーストラリアのプロサイクリストティファニー・クロムウェルと交際を始めて以来、フィンランド人 F1 ドライバーは二輪への情熱をさらに高めている。今では時折自転車レースにも参戦しているが、日曜日にベルギーで開催される 130km のヨーロッパグラベル選手権ほど真剣なレースはない。ガールフレンドのおかげでここにいるとアルファロメオのドライバーはスポルツァ通信に語った。彼女のおかげで私はレース、特にグラベルバイキングに熱中している。彼女のおかげで僕はレースと特にグラベルバイクにとても情熱を注いでいるんだ。34歳のボッタスはそう付け加えた。今は F1 レースよりも緊張しているとレース開始前に笑顔を見せた。ルーティンワークが少ないからね。彼女は僕の3分前にスタートする。一緒に走れるかもしれない。僕はワールドカップの切符を手に入れるためにここにいるんだとボッタスは語った。しかしボッタスは同年代で187位に終わったため予選通過はならなかったと思われる。今回はボッタス 130km のグラベルバイクのレースに出場の話題でした。最後までご視聴ありがとうございました。次回のヒロの F1 をお楽しみに。